邪魔が入りました。あいつです。あいつがパリパリしました。
それでは手袋が吸い付く音とガシガシ強くこすり合わせる音でした。ご視聴ありがとうございました。この動画が面白かった、良かったなと思ったら高評価ボタン押してください。コメントも待ってます。ありがとうございます。またね。